おはようございます。画家のギソです。今日はですね、絵が最速で上手くなる上達法ということでお届けしたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。この動画良かったという方、ぜひ、グッドボタン、あとはチャンネル登録してない方、ぜひよろしくお願いいたします。ちょっと私も長いこと絵を描いてきたり、いろんな人の絵を見てきて、ちょっとフリーにお話ししていこうかなというふうに思うんですけども、自分の実体験として、こんなことをやってきて、こういうのがやったことによってこういう成果が得れたなとか、こういったことがその後につながったなとかっていうことをちょっと思いつくようなことをフリーにお話していこうと思います。で、まずそもそもなんですけど、よく言われる絵で食べていくのは大変や。よく言われますよね。絵とか好きなことでやって食べていくのは大変やっていうよく言われます。これってやっぱりですね、好きなことって個人的なことで、大衆皆様に受けるようなことというわけじゃなくて、やっぱり本当に自分が好きなことっていうのはやっぱり好きな人に向けて心に向けてドーンとぶち込むわけですよね。でそれっていうのはなんとなく70点80点の世界じゃなくて、やっぱりなんか突き抜けたものみたいなものをシンパシーを感じる者同士がこれに、なんか対価を払ってほしいとかっていう風になっていかなあかんので、やっぱりごくコアな人に向けての発信になってくるわけですよね。言うてること分かります？で、日常の衣食住みたいなもんやったら1日3食食べるとか、洋服やったら毎日着るとかっていう風にたくさんの人がたくさん求める世界じゃないわけですよね。で特に絵なんていうのは多分、本当に1億何千万人のうちの本当に好きな人ってまあ100万人ぐらいとしても100分の1とかそんなもんでしょ。でそこから絵を買う人なんてその100分の1ぐらいとしたら1万人とか、そんなぐらいの世界の話やったりとかすると思うんですよ。でただ1億何千万人は毎日ご飯は食べるし、1億何千万人は日本人、世界の人70億人にしても毎日何かをすることではないこと。だからより必要のない人にとっては必要ないわけですよ。だから絵だけで食べていくとか、絵で食っていく、好きなことでやっていくっていうのは大変やっていう話なんですね。でちょっとそこのところはまず頭に前提に置いてほしいんです。これなんでかっていうと、今日お話ししようかなと思った一つのきっかけに、やっぱりね、訓練とか鍛錬みたいなものは必要なんやろうなというのが僕の中にあります。だから最速で簡単にとかっていうことで、好きなことを好きな人にズドンと打ち込むっていうことはなかなかこれ難しいんじゃないかなというふうに思うんですね。プラスアルファなんとなく好きやったらいいけど、そこでまた対価を払うっていう風までいくとなると、やっぱりそこでは何かを磨いていったところに見えてくるような面白さとかがないと、人の心まで腐って刺さっていかんわけじゃないですか。わかりますか？だからちょっとなんていうか根性論というわけじゃないですね。僕よくある話の中で、皆さんの中で例えば美大に行ってないとダメやとかっていう人がいるんですよ。僕これあんまりそれはなくて、でも美大に行ったことによって得れたものっていうのがいくつかあると思うんですね。でそこを美大に行かずとも学べたり、美大に行かずともできたらいいんやないかなというふうに思ったりするんですね。で例えば何かに所属していないとダメやっていう人もいたりする。でもね、じゃあなぜ所属せなあかんのかな、いや所属しないでやり方は何かあるんじゃないかなとかっていうことさえ理解できれば、そこは問題ないんじゃないかなというふうに思うんですね。で例えば美大に行ってないとダメやっておっしゃる先生とかがおられたとしますよね。で僕は正直美術系大学の最高学府である東京芸術大学というところに行きましたので、絶対行けとも行ってそのところをもう見たし、あとは武蔵野美術大学というところの油絵科にも1年行きましたので、その大学というのはもう20年以上前ですけどね、見ました。でやっぱりライバルとかね、あとは情報とか、いろんな人たちがいるという認識を持つということが、そういう大学とか学校に行く意義やと思うんですよ。意義で
その意義に関してはもう今の時代って実はいろんなつながり方もできるようになったし、昔とは違って情報みたいなのの得方みたいなのがすごく広くなったので、例えば SNS、インスタグラムにしても、なんか画像でこうやって調べたらパッと出てきたりするじゃないですか。だからそれに関してはだいぶ昔よりもその距離感みたいなのがぐっと縮まった気がします。で、美大に行ってなきゃいけないという的な考え方の中で、そういう情報的な部分じゃなくて、この技術の話ようやくいきますけども、技術的なことで言うと、やっぱり例えば石膏デッサン書いてなきゃいけないっていう人もいるんですけど、僕これねちょっとクエスチョンマークがつくんですよ。まあどっちでもいいと思うんです。でも石膏デッサンを書くということは、例えば形が正確に取らなきゃいけないという、例えば構図も入れ方が決まっとるんですよ。その決まり事の中でしっかりと理解をして書くという能力みたいなのを身につけることは必要。でもなんかそればっかりになってしまうというのは逆にマイナスな方かなというふうに思うんですね。だから形を正確に取るという訓練をすることによって形を崩すということがよりしやすくなったりとか、形の狂いに気づいたりするということが、もっとこうした方がいいとか、もうちょっとこうちゃうかっていう高いレベルでの自分の中でのもうなんていうの、もうちょっとこうした方がいい、もうちょっとこうした方がいい、こんなぐらいでええわっていう考えがなくなるんですよ。考えがなくなるということが大事で、石膏デッサンをやるということが大事じゃなくて、もっとこうしたいもっとこうしたいというふうにこう思っていく、願うということをしっかりと自分の中で研ぎ澄ましていく。それが一番初めに話した好きなものをこうどんどん突き詰めていく。だから食べていくのは大変やっていうところはそこなんですけど、その高いレベルでこうもうちょっとこうやもうちょっとこうやっていうことの感覚を研ぎ澄ましていくことが大事なんじゃないかなっていうふうに思うんです。だから別に石膏デッサンをたくさん書いたから正義は全然思いません。もう多分10枚ぐらい書いて理解して書けたら、僕はもう10枚でも3枚でも1枚でもいいと思うんですよ。もう0枚でもだからいいと思っています。で、じゃあ石膏デッサンとか、例えば、関西とかの美大とか、日本画とかデザイン科がやっているような卓上デッサンっていうのがあるんですね。で、ああいったことも必要な部分と必要じゃない部分が僕はあるような気がしているんですけども、やっぱりある程度こう形に関しては石膏よりはちょっと緩いんですよ。石膏の方がほんの少しの形の狂いでもわかるけど、卓上デッサンとかちょっとぐらい狂ってもやっぱり僕なんかが見たらやっぱ減点対象にはなるんですよ。たくさん書いてきたりたくさん見てきた人からすれば。でも書いてる側からすれば、書いている人からすればね、なんかこう 350ml 缶のコカ・コーラかなんかの缶と 500ml の缶とあと250の缶細いのあるでしょ。あれの書き分けなんかさしたらあんま違いがわからんくて、250のカンカンと 500ml のカンカン結構難しかったりするんですけど、やっぱ書いてきた人間とか見てきた人間はわかるんですけど、なんとなくこんな感じかなって書けてしまうんですよね。で、こんな感じかなっていうふうに書いてしまったりもすると。で、ちょっとだからその辺の形に関しては石膏デッサンよりちょこっと緩くはなったりとかします。あとは鉛筆デッサンということで、やっぱりこうある程度こう手数を入れていったらなんか正義やみたいに思いがちな人って僕多いような気がしてるんですね。でもやっぱり、デッサンっていうのはちゃんとこう形態があって重さがあって、それとモチーフの前後関係があって質感が書き分けられてっていうようなことができればいいので、その目的みたいなのを出して俺いっぱい書いたからすげえやろみたいな人っていうのは僕はあんまり正義じゃないかなっていうふうに思うんです。で、その中で石膏デッサンとか卓上デッサンの中で結構大事な、例えば最近絵を始めたという人たちに得れない経験っていうのがあるんですね。それはね、ある程度紙大きいんですよ。紙が大きい。木炭紙なんか70何センチぐらいあるかな。15号とか20号ぐらいなんですよ。で、それに大きな面とか大きな塗りとか、そして木炭とかってめっちゃ定着するの大変なんですよ。もう定着なかなかパッサパサでなかなかくっつかないんですよ。で、卓上デッサンみたいな鉛筆デッサンっていうのは、これね、大きいの画面をこう、B3 ぐらいが平均やけども、東京芸大とかになってくると木炭紙台ぐらいのサイズとかになるんですけど、やっぱりね、手動かすの大変なんですよ。ということは、この手を大きく動かすということと、形を取るということで、例えば大きな塗りとか長い線とか
このことができるような訓練を別途やれば僕はいいのかなと、その目的をしっかり持ってやれば特にいいのかななんて思ってるんです。でそれでよく言ってるのは、それに近しいことっていうのは僕はクロッキーじゃないかなっていうふうに思ってます。でクロッキーも小さな手首でかけるようなサイズ、それはそれでいいんですけども、可能な限り大きなサイズを書く訓練みたいなのをしてやるということがすごく練習法としてはいいのかなって言ってます。例えばそういう紙あります。木炭紙台みたいな紙みたいなの売っていて、でそれに可能な限りしっかりと色がつく鉛筆やったらばもう 6B 以上、6B、8B、今ちらっと見たステッドラーで 12B とかありますよね。12B とかコンテとかで鉛筆状になってるやつあります。僕これが一番理想かなと。滑らかな線が引ける。たまに鉛筆デッサンとかで高評価に送ってきてくださる方で、粗めのボコボコした紙で書きにくかったですっていう人いたりするんですけど、ちょっとそういうボコボコした紙とかでもコンテのジュラッと書けたりするので、それが結構理想的かなというふうに思います。でその大きな線を引く。でその時に線を淡々と引くんじゃなくて、強い線入れたり弱い線入れたり強い線入れたりっていうように抑揚をつけてあげる。特に、抑揚、要は強い方の線っていうのを特に意識してほしい。僕は強い方とか太いっていう、どちらかちょこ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 ちょと小さいのにちょこちょこちょこちょって書いていくよりはもうブリブリブリっとダーンまっすぐな線ガーとかね、ガー、これも大事です。ちょっと話取れますけど、垂直の線が引けるっていうことと、これは結構楽なんですよ。重力に任せただけなんでビヤッと。水平が大変です。私なんかライブ配信とかで皆さん見てて、やっぱ空とか早いうちにビャッと書いてブワッとするでしょ。基本ばっかりビャッとこの横の動きが難しい。じゃあ常に紙をこうして縦を横にしたらええんちゃうのって話かもしれないですけど、その現場でこんないちいちくるくるできないですよ。やっぱり横の動きっていうのはでできるように。でちょっとよくね、僕の動画見ていらっしゃる方はよくわかると思うんですけど、ちょっと左下がり病っていう風になりがちですから、グッと上げる、肩がいくというようなことをしてあげるのが非常にいい練習法かなと思います。わざわざその、紙をですね、スケッチブック買って何十枚とかって買うのはあれやったらば、ホームセンターに行ったらそれぐらいのクラフト紙とか、あとは、上質紙みたいな少し大きめのくるくるくると巻いた紙で10枚入りとかっていうので模造紙とかって売ってるんですね。でそういったものをなんか一回り大きめのなんか、板かなんかがあればいいですけど、なかったら段ボールかなんかにやれて、ちょっとお父ちゃんその辺座っといて言ってそのコンテのあれ買ったり、なかったら 6B の鉛筆でグッブリブラブラブラッと、あとは直線ドーンとか横線バン、ごめんなさいね擬音ばっかりでそんなことをまずやるっていうことがすごい大事かなというふうに思います。僕は例えば大きいものとか強いもの、弱いとか小さいはそんなに難しくないと思ってるんですよ。受験の時に僕らはそれを実はやってきたというところが、まず技術的なことにおける形を取るとか正確に取るとか構造を入れるとかっていうことをやってきたというところは確かに受験を通してやってきたから、そこは強みかもしれないけど、それをやっぱり日頃から意識してあげるような訓練練習修練鍛錬をするっていうことは大事かなと思います。何かよく好きな絵を、例えば今やったら紙絵師、イラスト紙絵師とか、それを写せばいいですよみたいなことを言ってたりするんですけど、僕はあれ結構あんまり僕個人的にはおすすめしていないんですね。でなんでかっていうと、やっぱり最終的には自分のオリジナルに持っていかないといけないし、やっぱり足腰きた縁とまた根性論みたいやな、うわいやいやおっさん怖いわって思うかもしれないですけど、やっぱりね長いこと5年10年20年ってやっていきたいと思ったら、自分の力でできる部分っていうのをしっかりつけとかないと、なんていうの、出来上がってよそのまま写すとかっていうことばっかりに慣れてしまったら、この目ってこの先生のこの目の描き方好きとか、この先生の鼻の描き方好きとかっていうパーツの部分だけじゃなくて、人体ってこうなってて、腕ってこうなっててとか、体ってこうなってて、立体感ってどうやって出すやろうとか、これはこうや、光のこの方向性からするとこうなるんやとかっていう頭で考えるということがなかなかできなくて、平面から平面に移すということはうまくなったとしても、そのあたりというのが
成長していかないんじゃないかなっていうふうに思います。だからそういうクロッキーとかっていうのをお勧めしています。で、水彩画とか油絵に関しては、同じようなことなんですけど、絵の具とか、まず大きなキャンバス、僕はもう100号とかもっとでっかいのとか描くことあるんですけど、やっぱちっちゃいのは簡単ですよ。簡単っていうか、大きいの描けたら小さいの描けるんですね。小さいのは描けても大きいの描けるっていう人はあんまりいなくって、やっぱ大きいの描けたらある程度小さいものを描けるようになります。だからちょっと50号ぐらいの作品のサイズぐらいのことを、なんかちょっと難しくて30号で、水彩なんかでも僕はなんか日頃から8、6は最低、6は最低ラインぐらいの気持ちで、4に慣れてる人もめっちゃ多いっぽいんですよ。4号ぐらいが。多分僕の動画とか見てはる人も世の中でしょ。でも、ちょっと大きいのを試すと、ね、このぐらいで済むところがやっぱこれぐらいに必要になってくるでしょ。塗りとか一つでしょ。で、僕は本番もこれぐらいって言ってほしいんですよ。100号ぐらいでダーッとか。絵の具もそれなりに量をしっかり塗らんと、量をやらんと。どちらかというとなかなか上達しない人の多くはやっぱりパレットとか絵の具ちょんと乗せてるんですよ。ブリブリって言ってください。ブリブリっと。で、それで水でシュシュッとしたらまた溶けますから、透明水彩なんかにしても。油絵なんかでもちょんともうすごいもうちょんと出して、またこんなごとにこのような、その動力考えてやっぱり混色してこうやな、違うな、こうやなと。うまくいかんかったらその絵の具使わんでもう一回練り直してっていうようなことを絵の具の一つにしても練り直しながらこうするとかっていうことを一つにしてもそういうのをできる人っていうのがやっぱり上達します。それはさっき一番初めの方に言った石膏デッサンとかでもうちょっと形こうかなとかもうちょっとこう構図こうかなほんのそれをやってきたということの強みなんですよ。で、どちらかちょっとこっちっていう人はそういうことがなかなかできなくて、そしてどんどん猫背になっていくんですよ。で、怖い言うてるんですよ。で、怖いで、なかなか自分の絵のからこう離れてなくて、そして人にも発表しなくても自分だけでいいや、自分でなんかわからん、いいのかなわからんなとか、やっぱ人に見せたりとかしたりね、見てもうたりとかすることによって、自分のあかんとことかっていうのも気づくし、人との比較とか、それは大学に行って、こういう人もおるんやな、こういう人もおるんやなっていうことに気づいたりするっていうことをしないで、自分だけでこうやってたらなかなかうまくいかないよっていうところとも関連してくるかなっていうふうに思います。で、私がやってきた中でさっき言ったようなこういう例えば線で全面塗るとか厚塗りで油絵でもとにかく重たいもめちゃくちゃ塗るとか、どちらかというとそっちまでやってってます。大きい作品も変えてきてます。で、皆さんにとってじゃあ何が今んとこ足らんのかなっていうことを考えて、僕は特にその自分にとって足らないこと、大きな塗りができへんなと思ったらちょっと大きめの紙を買ってみて8号ぐらい頑張って書いてみようかなとか10号書いてみようかなとか、可能なら30号ぐらいとか50号ぐらいとか、無理やと思うけど100号ぐらいとかやってみたりして、大きな塗り、大きな面、グラデーション一つをつけるにしても、例えばデッサンなんかで50号とか書いたら大変ですよ。ちっちゃいのが簡単に書けるようになりますっていうような、どちらかというと強く書いたり、厚く塗ったり、大きいの全てはそういう大きい強い熱いとかっていうところから薄いのを探していくというふうにやっていかれるのが上達法の練習法なんちゃうかななんていうふうに思ったりとかします。あとは上達法っていう書き方じゃなく、やっぱりよく自分の絵を引いてみたり離れてみたり写真撮ってみたり SNS に上げ続けてみたりとかなんかねしてみるとかっていうことによって自分がこうなっていってるなっていう客観分析をできるようになっていくということもまた上達方法の一つなのかなというふうに思ったりとかします。例えば何でもそうなんですけど、私人前で喋るの苦手やと思ったらこうやってカメラかなんか用意して喋る練習されてみてください。初めは恥ずかしいですよ。誰にも見せんでいいですよ。動画かなんか撮ってみてください。なかなかそういうのって難しい、恥ずかしいと思うけど、2回目もうちょっとこうやって喋ってみようかなとか、小木園さん抑揚つけてたな。今日多分喋ろうとしていることは大きく熱く、そして、力強く、それをやったら力弱くも書けるし、長い線引けたら誰だって短い線引けるんですとか、逆のことをそれだけを多分おっさん伝えたかったやなと、別に美大いかんでもできるよと、できるよ、そういうこと美大学ぶやぞと、ここのところ伝えようと思ったやなこのおっさんはっていうことに気づいてもらえたらいいかなというふうに思います。あとは3次元のものを書くということは結構
僕は例えば屋外でのスケッチにしてもモチーフを組んで描くにしても平面から平面じゃなくて3次元のものを2次元の中に描くということは、訓練法ではないけどもやっぱり今すごくそれをされてる人はぐっと減ってきてる気がするので描けないから難しいから絵画を描く一番根本的な原点の部分やったりすると思いますので。3次元と対峙しながら2次元に落とし込むということをしていく訓練っていうのは日常からされるということとかは非常に大事なことかなというふうに思います。自分が与えられてやるというんじゃなくて自分にとって何が必要かなとか何が足らんかなっていうのをしっかり考えて、日々過ごしてみてください。それによって例えば自分のアンテナの張り方も変わってきます。雲こうやって描いたらかっこよく描けるかもな。空こういう風なグラデーションの付け方したらこうできるかなとかっていうアンテナをモチーフとか以外ものとかを見る力みたいなのもどんどんついてきますのでね、皆さんの、上達法あんまり具体的なことは言いませんでしたが皆さんのこんなんやったら良くなりましたでっていうことがあればぜひコメント欄に書いて皆さんで共有してください。この動画良かったという方よかったらチャンネル登録してない方ぜひあとはグッドボタンコメントいただければ幸いです。それではまた。チャンネル登録チャンネル登録よろしくお願いします。